したこともある。冷たくしてもなお寄り添う気持ちがあればいいのさ。俺にしてみりゃこれで最高のレイディエリー My love so sweet。 二人がもしも覚めて目を見りゃ釣れなくて、人に言えず思い出だけが募れば言葉に詰まるよじゃ恋